西木橋は札幌市の豊平川に架かる橋。歩行者は隣接している西木橋歩道橋を渡る。市道上在系東西線の橋であり、上山系温泉の温泉街を経由せずに、国道230号と北海道道1号、小樽上山系線を結んでいる。かつては道道1号線のルートになっていた。最初の橋は1907年に仮設したとされる。 1926年に一の沢発電所が完成し、取水口として一の沢ダムが建設された。西木橋周辺にはゆったりとしたトロができ、舞鶴のトロと呼ばれた。かつては橋の下をボートが行き来し、屋形船から渓谷の紅葉を楽しんでいった時代があった。1958年に現在の橋が架けられ、1983年には並行して、 川上に西木橋歩道橋が架けられた。水道管を一緒に通すためワーレントラス橋になっている。共鳴板には西木歩道橋と刻まれている。1994年に西木橋が改修されている。1928年に上山系鉄道線の西木橋駅が置かれた。1939年には 西木橋駅から豊葉鉱山への引っ込め線が伸びていたが、1963年に廃止された。西木橋駅は1969年の定山系、鉄道線廃線と共に廃止となった。ありがとうございます。